いかに暴落は大バーゲンセールかわかったでしょう。非正規小同時でも底辺セミリタイアできますかへようこそ。このチャンネルでは非正規小同時でよそじの私ゆでが L が底辺セミリタイアを目標に奮闘する様子をお届けしています。セミリタイアやハイアに興味がある、あわよくば本気で達成したい、マネーリテラシーを上げたい、世間的に落ちぶれてしまった私ゆでが L が必死こいて這い上がる様子が気になる方は、もしよろしければ高評価やチャンネル登録なんかしていただけると本当に嬉しいです。何卒よろしくお願いします。さて、いい加減本題に入りましょうか。新ニーサの銘柄ナスダック100を選んだ人も多いでしょう。リターンが高い反面、乱高下が激しいので暴落局面が怖いかもしれないけど、資産形成期でも投資を継続、むしろバーゲンセールだから買いあされって話をします。株式投資でセミリタイアチャンネルさんの動画です。資産形成期の暴落は大バーゲンセールだ。暴落時に買えるかどうかで大金持ちになれるかが決まるってテーマですね。過去のデータをもとに新ニーサでナスダック底値で年間360万を5年間投資した場合と、高値で同じ条件で投資をした場合、未来の複利の差を知りたいですってコメントをもらいました。暴落は会場だというけど、具体的にどれほど差が出るんだ、買い向かっている時の損益額はどんな状況なんだ、検証してる動画って確かにあまりないので検証します。暴落時に鬼のごとく買えば資産は10億円以上になる。あなたの代から子孫は資産家側に行こう。夢しかありません。暴落時にビビって会場を待つ暇があったら積み立て設定だけして本業に打ち込み、投資してるのを忘れましょう。それだけであなたの家庭は末代まで大金持ちです。過去100年にわたる暴落の歴史を示したグラフを振り返ると、1929年の世界恐慌、1973年オイルショック、1987年ブラックマンデー、2000年 IT ショック、2008年リーマンショック、2020年コロコロショック、そして2022年の利上げショックです。約100年で7回の暴落、約16年に1回の確率で起こってます。直近では2022年の利上げショックなので、16年後の2038年に暴落が来るんでしょうか。そんなの誰にもわかりません。1929年の世界恐慌はとんでもなくて、暴落前の株価に戻るまでに23年間もかかった史上最長の不況でした。ダウ平均は3年間で 89% も下落。下落幅もそうだけど、回復するまで23年かかってるのがきついです。この23年間は貧困、借金、ホームレスが蔓延。とても笑える状況じゃなかったので、これを教訓に FRB 当局は様々な規制を導入してて、これから先、こんな強烈な株式市場の混乱はほぼないと考えてよいでしょう。でも時代が変わっても株が上がると、ほぼ間違いなくふにゃってきて、しばらく賢者タイムに突入です。暴落期間中は辛いかもしれないけど、基本的に右肩上がりの株式市場から撤退しない限り、ほぼ間違いなく夜は明ける。希望の光が見えるのを信じてホールドできるかが大事です。そこでリクエスト通りの条件でシミュレーションして、いかに暴落の時がバーゲンセールか体験しましょう。投資商品はナスダック100、積立期間は5年間、6年目以降は一切追加入金しません。積立金額は毎月30万円、5年間で累計で1800万円。新ニーサ枠をすべて埋め切るまで最速で入金します。積み立てて期間中の月次データは IT ショックの3年、リーマンショックの2008年、
そして利上げショックの2022年とやばい条件です。IT ショックが終わったら次はリーマンショック。さらに利上げショックなんて、もはや紛失レベル。クソ最悪な状況を、鬼人のようなホールド精神で乗り越えます。ナスダック100を大量買いできるビッグボーナス期間が5年間も続くシチュエーションですが、あなたなら退場しますか？それとも買い続けますか？先ほどの暴落期間、積み立てて出る時の月次リターンを時系列で並べてみると、積み立てが終わるのは2028年12月で多くの月でマイナス。60回中約40回はマイナス。毎月投資してもお金は増えません。2024年1月に1万円だった価格が2028年12月に1034円まで値下がり、約9割引きです。スーパーのお惣菜でも9割引きシールが貼られてる商品なんて見たことありません。暴落時は大バーゲンセールだけど、人はまだ下がるかもしれないと恐怖感に襲われたり、もしくは一括買いのチャンスを SNS 情報やニュース記事で探ったり、なかなか買い迎えません。買いのタイミングをピシャリと当てられるなんて、一部の天才以外は到底無理なので、タイミングなど気にせず定期積み立てすれば機会損失を避けられます。2024年1月では30万円で約30口しか買えなかった商品が2028年12月にはなんと約290口、ほぼ10倍の口数を購入できてるので、暴落で価格が下がっても資産形成期のうちは大歓迎です。でも積み立て期間中のマイナス額が桁違いで、元本1800万円に対して評価額は743万8593円。損益額は鬼畜のマイナス1056万1467円です。でも累計購入口数はなんと719口。せっかくここまで頑張って積み上げたのに狼狽売りしたらマイナス1000万円の損失が確定してしまいます。逆に耐え抜いたらフォローの風が吹き始めて、6年目から10年目までは絶好調期間が到来します。1年目以降は2009年1月から2023年12月のナスダック100の月次データを使用。積み立て期間の5年はありえないほどの暴落局面。その後5年は絶好調。さらに後の15年は2009年からのデータを使用。合計25年の長期投資の結果をシミュレーションしましょう。まず積み立て開始から10年間の元本と評価額のチャートを見てみましょう。積み立て終了から2年7ヶ月後に2000万円まで回復。その後5年間の暴落の鬱憤を晴らすかのような急上昇です。1999年の IT バブルを含めるんじゃねえよって声が聞こえてきそうですが、IT ショックの3年間の大暴落を耐え抜いてるので多めに見てください。積み立て終了から20年後、なんと11億8000万円に到達。一般庶民が約12億の金を手に入れました。大谷翔平選手にはかなわないけど、12億円もあれば一生かけても使い切れません。次はあえて積み立て期間の5年と、その後の5年のデータを入れ替えて、いかに資産形成期の暴落が歓迎か、見てみましょう。積み立て期間の5年は絶好調。その後5年は暴落。さらに後の15年は2009年から2023年12月までのデータをセットします。積み立て期間の5年間の月次リターンは多くの期間でプラスリターン。積み立てが楽しくてたまらないハイ状態です。2024年1月時点の価格は1万円だったのに、2028年12月には9万1710円と、なんと約9倍の値上がりです。でも価格が上がると購入できる口数が減少。2024年1月に約30口購入できてたのに、2028年12月には 3.3 口しか購入できてない。
約10分の1です。でも評価額は爆益。元本1800万円に対して評価額は7533万6092円。損益額はプラス5733万6092円と、一軒家買えるほどに膨れ上がりました。でも累計購入口数は821口。これが後々ボディブローのように効いてきて、積み立て終わった6年目以降は暴落が待ち構えてます。積み立て終了から2年9ヶ月後にとうとう800万円を割り込み、5年後には779万円まで大きく減少。皆さんならどのタイミングで売却しますか？それとも出口までホールドしますか？この状況でもホールドできてたら、さらに15年後どうなってるか。積み立て終了から20年後には3億4700まで回復。積み立て期間中の評価額7533万6692円と比べても資産は爆発的増加です。積み立て期間中に暴落パターンと中畑清パターンを比べましょう。大きく違うのが累計の購入口数です。積み立て期間中に暴落が来ると791口、中畑清が来ると820口と、その差は約9倍です。積み立て終了から20年後は圧倒的に評価額が違ってきます。積み立て期間中に暴落が来た場合の盛り上がりもえぐくて、評価額はなんと11億8000万円です。中畑清の場合でも億は超えるけど3億4700万円。差額が約8億円。もう意味がわかりません。いかに暴落はダイバーゲンセールか、わかったでしょう。JP モルガンの記事からグラフを引用すると、世界株式市場の株価はおおむね右肩上がりの上昇基調をたどってきたけど、間にいくつか下落局面を経験してきました。世界株式へ5年間投資した場合のリターンと株価の関係に注目すると、株価が下落してる局面で投資を開始した方が高いリターンを獲得できてたかわかります。新ニーサが始まった後、どんな未来が待ってるか、答えは誰にもわかりません。ただ一つ言えるのは、積み立て期間中の暴落はウェルカムです。って言葉で締めくくってますね。下落局面こそ株を買い進めろ。理屈じゃわかってるけど、いざ株価が暴落した時にちゃんと実践できるかが試されてる気がします。未来の相場がどうなるかなんてわからないけど、とにかく下手な狼狽売りだけは絶対にやめましょう。最後までご視聴いただき、誠にありがとうございました。もしご意見やご感想などございましたら、コメント欄に何か書き込んでやってください。なるべく早めに返信したいと思います。私、ゆでが L おもしを応援してくださるなら高評価、チャンネル登録、マネーリテラシーを上げるため、もう一本だけでも動画を見ていただけると本当に助かります。最後までご視聴いただき、誠にありがとうございました。